DS PDS。Hey guys, my 京都ね、なんとね、ヒカキンさんから巨大な味噌菌をいただきました。イエーイ。だからもらえるっていうのを聞いてたんで、まあショートにあげようかなと思ったんですけど、こんなね、でかいのもらっちゃね、普通にね、あげたくなったんでね。紹介してる。うるす。で、なんか、その、一週間前ぐらいに、こう休みますっつって、ヒカキンさんはね、ずっと独身でいるかなと思ってね、なんか、めでたな、ねえめでてえなって思ってたんですけど、なんと、ラーメン作ってましたよ。道理でめっちゃでかくなってましたよ。あれ多分、ラーメンめっちゃ試食すぎて、もう、でかき、でっかきん、でっかちゃん。もうすごい努力がね、伝わりましたね。かっこいい。はい、パッケージめっちゃ綺麗ですね。なんか普通に、ポップが絶対入って遊ぶと思うんですよね。これめっちゃ興味津々。YouTuber の気持ち分かってるよな、マジで。いや、めっちゃ痩せてんな。でね、このタイプで熱湯5分って結構珍しいですよね。太麺なのかね。では、オープン!じゃーん!うおぉ!うお、なんだよ、あれ!すごい!やば!マジか!味噌菌ぬいぐるみ。8バージョンのヒカキンさんのぬいぐるみなんですけど、ここ頭にくるとね、ハゲてるんですよね。うわぁ!すげぇ!え、待って待って!いや、もうくれ!やばい!やば!え、再現してる!すげぇ!え?これ絶対狙ってるっしょ。あれ、これ服どうなってんだろうね、服。服も乳首ついてたらマジで神ってるよ、これ。かわいい。で、服 L サイズだ、嬉しいな。なんと、ヒカキンさんからのね、温かいメッセージ。PDS 天才様へ。これから俺よりも早く動画上げるの楽しんでる。すごい。こういうの心温まるね。やっぱラーメンやな。僕ね、ヒカキンさんと原宿ら辺でね、一緒にラーメン食ってたことあんでね、だから今日ラーメン行かねっていう感じでね、でも本当にラーメン好きなんですよね、ヒカキンさん。ヒカキンさんになりたい人は本当にラーメン食わないとね、やっぱ大きくならないっすよ。ラーメンの方が多いね。すごい。これ絶対ポップ喜びよ。多分これさ、ゴミ箱にちゃんとなるようにね、工夫されてると思うんだよね。お、味噌菌11個入ってる。あ、12個だ。多分このラーメンの売りは、この、特製か、神湯。神湯でいいね、これ。ラーメンの匂いがしてきましたよ。オープンザヒカキンやーす。ぴょーん。もやしとメンマとネギですね。お!これあれだ、火薬がもう入ってるタイプだ。ジョボジョボおじさん、ジョボジョボおじさん。5分経ったので紙を入れてきます。マスマスマスカット。入れちゃいます。量多いな。あれ量多くねこれ。今回普通にいただいたんですけど、これ普通に買うと300円ぐらいですね、この味噌菌は。だから、全くね、忖度しません。ヒカキンさんがだからって、こう、プラス100とかやんないから、マジで忖度なしで、このレビューをしていきたいです。多分ヒカキンさんもそれを望んでると思うんで。はい。よし。お!うん、スープから、ラーメンスープからですよ。あ、奥深い、奥行きがあってうまい、うまい。やっぱ日本人は味噌じゃないですか。だから普通に米と合うんですよね、絶対。だからおにぎりとこの味噌菌、味噌ヒカキンさんとおにぎり持てばもうやばいっすよこれ。あとなんかね、気持ちね、麺の量が多い感じがしますよね。うん。味噌が味噌ってます。濃厚やな、これ。ヒカキンさんだ、これ。格好の給食に出していいね、これ。いや、スープがいいね。再生数爆伸びやー。いや、これマジで、多分スープに命かけてますね、ヒカキンさん。伝わる。このスープで、多分いろんな料理を作ってもらいたいと思うんですよね。俺、料理研究家なんで分かるんですよね。ヒカキンさんの命を感じました。はい。ダンテスボイ、バーバション、1K48! イェーイ!これはね、ヒカキンさんが好きじゃない人でも嫌いな人でも、
普通に食べたらうまい。姫。はい、ラーメンでしたね。いや、なんかさ、カップ麺でとどめなくてもね、なんか松戸らへんにね作ってほしいですね。次は味噌金飯、こちらいただきます。で、隣にねちょっとお母さんがいいんでね、お母さんも食べる。そうですね、ブシュン。なんかブシュブシュめっちゃ言うな俺。うん、うまそう。でもな、レビュー厳しいんで僕より、あのやっぱ60代の感想も多分ヒカキンさん聞きたいと思うんで、はい、正直に答えてよ。あの忖度なしで、もう忖度するともうヒカキンさんあれだからね、黙っちゃいねんから。食べていいの？うん。どう？味噌ラーメンでしょ？うん。普通。普通じゃねえよ。普通じゃない。ヒカキンさんがこの氷とか普通じゃないんだよ。だからお母さんは味わかんないんだよ。その奥行きとか、ちゃんとね、あの、もやしとか、ね、お母さん舌がちょっと退化してたもんから。あの、本来の醤油ラーメンが好きなの。本来の醤油ラーメン。え、それは何なのじゃ。これ味噌ラーメンでしょ。あ、そっか。じゃあ味噌ラーメンの中でどうなの？味噌ラーメン、そんな味噌ジャンルで。普通かな、やっぱり。普通じゃないんだよ、これ。それと、じゃあ普通っていうコメント一番良くないんで、なんか。あのさ、カップヌードルの麺だよね。うん。お母さんね、もともとカップヌードルの麺はあんまり好きじゃないの。ああ。あの、今流行りのやっぱり生麺に近い方が美味しいじゃないか、あの、カップ麺でも。わかる？まあ、そこはお母さんも60であれだから。そう、だからお母さんが小学校、中学校で食べた、初めて食べた時のカップヌードルの麺っていう感じ。スープどう？だから味噌ラーメンそんな詳しくないから。違うんだよ、あのね、みんながみんなラーメン詳しいわけじゃないよ。詳しくない人の意見を聞いてんの。だからまあちょっとね、いろいろニンニクとかいろいろ入って凝ってそうな味はするけど、普通の味噌ラーメンかなっていう感じ。お母さん普通じゃないんだよそれ。だからお母さん、あの味噌ラーメンは詳しくない。もともと本来の醤油味のラーメンが好き。普通ってことは、あの一般の人も美味しくいただけるってことだよね、お母さん。うん、うん、そういうことですよ。だから麺がカップヌードルの麺なのよ。でもこれカップヌードルだからしょうがないっちゃしょうがないよね。じゃあお母さん、このまさ味噌飯菌ちょっとあげるから食べてみて。あ、これと違うんだ。そう、味噌飯菌普通のカップ麺だから美味しい。これ普通に美味しい。お、あのあれだけど、お母さんお腹空いてるっしょ。うん、じゃあ結構あげるね。お母さんこっちの方が合ってるかも、味噌飯菌。あ、ご飯なの。だから味噌飯っつってんじゃん。なんかおじやみたいだね。どう？そうだね、おじや。おじやってことは、うん、おいしいよ、おいしい。おっ、お母さんからおいしいって言ったよ。このさ、味噌菌ってこのご飯の方がいくらなの？ご飯は320円。で、こっち300円。これだったらやっぱこっち買うね。お、味噌飯菌。うん、お母さん味噌飯菌がいいそうですね。ちょっとスープ違うね。やっぱり同じにはしてないよね。おー、そこまでわかる。うん、うん、これ美味しいわ。お母さんはこれもう大絶賛ですね。やっぱ人には好みがあるからね。うん、ラーメンは普通のラーメンって感じ。でもやっぱ日本人は飯もそうだし、味噌もあれだから、本当にザ・ジャパニーズフードだよねこれ。味噌味だとさ、あの下手するとさ、あの昔の猫まんま、お味噌汁にご飯を入れた感じになっちゃうけど、うん、そうじゃないから。うん、おいしいよ、こっちは。じゃあお母さんポイント。75点。すごい。普通に美味しかったから、あとは値段との相談だよね。うちのお母さん、ガバイばあちゃんと私んちを足した感じなの。だから75点ってやばいっすよ。お母さん考えて、これ。あれだよ、非常食になんだよこれ。うん、そうだよね、非常食ないね。そうだって、大体みんなカップ麺持ってるけど、うん、これ美味しいもん。そう、うん、もう家族みんなでこれ非常食のために多分買った方がいいっすね。非常じゃなくても買った方がいいっすね。ダンテスポイントブシュー一概55。やっぱラーメンはね、よく食ってんでラーメンなんですよ。けどこれはやっぱ新しいんで、
ぜひみんなもね、買ってみてはいかがでしょうか。トルシー、アルシー。PDS 株式会社。チャンネル登録、よろしく、よろしく、よろしく。